い、どうも皆さん、こんにちは。こんばんは、ゆうこるです。今日は、キャプテンアメリカリーダーで使っていこうと思います。はい。全属性の全パラが 2.1 倍、8コンボ以上で攻撃力が3倍、3色以上同時攻撃でダメージを軽減、攻撃力が3倍、2コンボ加算と、全パラ 2.1 倍に軽減で2コンボ加算もあって強いキャラなんですけど、よりによって3色消しというね、多色パーティーなんですよね。で、皆さんのイメージって多分多色パーティーって火力が低いみたいな感じでね、耐久だけのパーティーみたいなイメージが多いと思うんですけど、今日はその概念を覆していこうと思います。多色が火力が低いという概念を覆し、かつ、76は超クライム目覚めがめんどくさいっていう裏シャラの概念もね、覆していこうと思います。ということで今日は、新覚醒の十字消し攻撃を使って立ち回っていこうと思います。パーティーはこんな感じ、76リーダーでいきます。オーフェンに伊之助継承ですね。バランスタイプでスキブもある程度あってね。HP も漏れるんでオーフェン。そして相方はアメイジングスパイダーマンですね。リーダーチェンジでボンタ君でリーダーチェンジしていきますと、こちらも十字消し持ってますね。で、バランスタイプジブリがあるんですが、HP にしか乗らないので、まあ無視していこうかなと思います。はい。で、ポロネはね、こちら十字消し攻撃ですね。ここアシスト自由枠です。何つけてもらっても OK です。そしてデッドプールですね。こちらは、はい、こんな感じでペニーパーカー武器で十字消しつけてあげてます。小学生は闇コンボ強化ですね。で、もう一体デッドプールは、小学生 L 字つけてあげて、ダブルエンハンスつけてあげてます。指がね、これで12秒ですね。パスパスバッチで。通常バッチで11秒です。で、お邪魔目覚め体勢振ってあげてるって感じになります。はい、こんな感じの編成ですね。デッドプールの場所に関しては、自由枠なんでね、好きなキャラ積んでもらっていいですが、今日はせっかくならね、十字消しの火力でね、どんどん火力を出していきたいと思ったので、十字消し編成にしました。そんな感じの編成で、裏しらやっていこうと思います。行きましょう。じゃあ、やっていこうと思います。で、まずは1階層からですね。火の十字だけ組んで倒してあげましょう。水の十字とかは組まんといてください。で、まあ、ここ打っちゃってもいいですけどね。まだ、このね、デッドプールのアシスト、2ターン変数だけは必ず残しておいてください。3階層で使います。3階層はね、ちょっとね、複雑なことをするんですけど、リダチェンした後に、よいしょ、こんな感じかな。アメージングスパイダーマンを打ってあげて突破していくっていう方法を使います。はい。まず1階層に関しては、こんな感じで左側と右側倒してください。で、あと、ここで、水ドロップ消しますと。はい。で、このターンで突破します。で、突破方法は、火の十字入れておけば倒せて、よいしょ。かつ、水の十字組まん限りは、属性吸収で戻すこともありません。こんな感じで、十字組んであげて突破していきます。はい。1階層はね、2ターン耐久してから突破しますと。で、スパイダーマンをね、ちゃんと溜まるようにしといてください。パズル教室頑張ってください。はい。で、3階層でスパイダーマンがちょうど溜まりますと。で、まあ言うてヘイストは6ターン分あるんで、まあ万が一溜まってなくたとしても、1回ヘイスト打てるんで問題ありません。で、スパイダーマンの、まずリダチェンをします。そして、ポロネを打ちます。そして、デッドプール打ちます。で、木の場合はこのまま倒しちゃっていいですし、光の場合はここでスパイダーマン打ってあげて突破してあげれば OK です。まあ一応不安なんでスパイダーマン打ってあげて、問題ないですね。このまま倒していきましょう。で、基本的には、水も結構火力出ますし、一番火力出るのは闇の十字ですね、もちろん。闇十字が一番火力出ます。やっぱデッドプール本当に強いんで。で、かつ、水も結構火力出るかなって感じ。十字消し武器積んでるんで。あと、火も地味に火力高いですね。スパイダーマンとデッドプールとアメリカの全部十字が乗るので。なので、火、水、闇の十字が火力高いですね。木と光はもう、木は組む必要ないし、光は十字対応しないって感じです。はい。ルーレットあるうちはどうしてもパズルむずいんで、この編成においては結構苦しいかなって感じ。なので、こんな感じで闇の十字だけ組んであげながら火力出していきます。はい、闇の十字だけじゃワンパンは厳しいか?さすがに。ワンチャンワンパンしてほしいぞ。どうだ?いけんのか?さあ、OK 倒していく。さあ、続きまして5階層ですね。ここは回復生成されちゃった場合は十字が組みづらくなります。ちょっとうざいかなって感じ。ただまあルーレットあるんで、ルーレット逆に利用してやろっか。闇ねえじゃん。でね、この遠征指が12秒だっけぐらいなんで、ガンガンパズルしていかないと結構厳しかったりします。はい。こんな感じで十字仕組みながら突破狙いますが、さすがに十字1個の10コンボじゃきついか。いや、倒していく。デッドプール強くね。これ今多色パーティーだったら本来絶対倒せないからね。超強いよな。で、ここ、オーフェン打ちますと。はい、オーフェン打ってあげて、属性吸収無効2ターン発動していきます。まあ、できればもう1体の方の方が理想かな。猪之助ため直さなくていいから。こっちの場合は猪之助ため直す必要があるんで、ちょっとめんどくさいですね。で、まず一発削ってあげて、もう一発投げて倒していきます。
はい。で、7階層はデッドプール打ってあげても OK ですし、まあ別に打たなくても倒せます。で、ここに関しても十字っすね。こことかね、意外と多色なら火力なくてね、大抵2パンなんですけど。この編成は、ちょっとパズル俺下手すぎんマジで。え?何今の?こいつやる気ないのかマジで。ただ、こんなゴミカスパズルでも倒せるんですよ。やばくないか。だから基本闇十字1個組んでれば4億5億出るので、多色にしては高いよね。最近マジでね、ユーコールチャンネルちょっと悪いところがあって、マーベルとか、アイアンマンとか、ガチ環境最強パーティーしか使ってないから、視聴者のね、舌がね、超えちゃってんのよ、もう。多色のね、弱さにね、気づいちゃってんの、全視聴者が。でも今みんな、うわ、強えだなってないと思うんだけど、一応ね、信じてほしい。知ってますか皆さん、バレンタインアキネっていうかわいそうなキャラを。ちょっと強えじゃんっつって話題になったんですよ。ね、そしたら今どうよ?バレンタイン焼きで使ってるやついるか一人でも。一人ぐらいマジでいてほしいな。全然誰も使わなくなったのマジで。は?バレンタイン焼きね、使うわけないじゃないですか。わらみたいな感じになっちゃってるからね。で、ここね、もうマジでみんなに新しい世界もう一回紹介します。行きましょう。はい、まず一回こんな感じで、ちょっと耐久します。で、チョークライミうざくないですか?チョークライミ。なので、スパイダーマン撃っちゃいましょう。でですね、火の十字を組んでいきます。みんな右側のね、超ウクライミの単数に注目ね、これ。ちゃんと見といてほしい。はい、こんな感じで組むじゃないですか。ちょ、これ突破は別に狙わなくていいです、ここ。見てみんな、やばくない ?99 ターンが、なんとたった十字3個で残り59ターンです。やばくない?ガチで。もうね、この編成、火の十字を組むと、アホみたいに超クライミ解除できるんですよ。なので、もう99ターンどころか、4ターンぐらいで解除狙えます。ちょっとね、バカげてると思う。で、ここでも十字こんだけ組んでると突破できないんですけど、別にね、無理して突破狙う必要ないよ。一回ここで逆に、ね、敵が弱いので、もう超クライミ解除狙っちゃった方がいいです。まあ、理由としては、十字消しのパーティーって、十字ミスると火力全く出ないんで、あんま無駄に突破しても意味ないんですよね。はい。で、こんな感じで。で、なおかつ落ち込み振ってきてくれたらいいよねぐらいの感じでいればいいと思います。はい。終わりました。あっす。あっす。はい。終わりです。いや、もう終わりです、これで。もうなんか、最近の、もう多色パーティーで十字消し入れとけば、もう76で超クライミ食らっても問題ないというね、結論、論文が出てます、もう。はい。僕が出しました。なので、あとはまあこんな感じで十字組んであげて、ニコンモカさんもあるので、ぶっ倒していけば OK です。ちょろくないマジで。で、まあ、この11階層とかってさ、結構ここもね、そう、無効貫通大変じゃないですか。で、まあ、無効貫通スキルとかほぼ必須なんですけど、今回ちょっとね、注目してほしい。ちょっと待ってね、パズルこれちゃんと組みたよ。あ、火の十字見捨てる。まあいいや、別に。水十字組んであげるじゃないですか。で、あとは6色消ししてあげるんですね。すると、ダメージ無効貫通洗剤のついたキャプテンアメリカが5億9000万出るんで、こんな感じで倒せます。やばない。なので、無効貫通さえも十字消しでぶっ放していけるんですよ。もうこれはさ、強いと言わざるを得ない。まあ、ね?って言うとなんか他のキャラ出してくる悪魔がいるかもしれないんで、あんまり言いたくないんですけど、なんかね、マーベルと比べたらどうなんですかって言われたら、もう200時間ぐらい僕黙り込みますけど、マジで。それはだってもうね、はっきり言いますよ。マーベルと比べちゃうと、さすがに、マーベルは強いよ。ただ、多色として、この編成まずめっちゃ楽しいし、何より76で超クライミ消せるんですよ。マーベル76使ったらどうなると思う?もう一生盤面見えなくてもうね、パズルとよほど上手い人じゃない限りは1コンボしか組めなくなるわけですよ。そう。でも、この編成なら超クライミも無視できる。かつ火力も出していけるというね、楽しさまで含んでいる。というようなパーティーになっています。いかがでしょうか。で、ここはね、油断してると即死するんで、ちゃんとコンボして3色消ししてあげてね、耐久してください。ここ絶対気抜かないでください。ここで気抜いて負けた実況者が1人いるらしいですね。はい、カット。でですね、ここは、キャプテンアメリカ撃ってあげて突破していきます。はい。あ、スパイダーマン撃っちゃおうか、これ。いいね。スパイダーマン撃っちゃって、まあ撃つ意味もないけど撃っちゃって、かつキャプテンアメリカで、全回復からの2ターンヘイストですね。これで倒していきましょう。いきまーす。でね、キャプテンアメリカのアシストは、貯めれるなら闇メノアの対策として貯めておきたいかなって感じ。あ、貯めれなかったら仕方ないですね、別に。はい。で、こんな感じで突破していきます。そう、この編成が結構ね、このデッドプール2体入ってることによって、意外とギミック耐性ギリギリなんで、そうそうそう、だから一応貯め直していければラッキーかなって感じ。18ターンぐらいなんで、まあね、
メノアの時までに溜まればいいかなぐらいの感じですね。で、ここはデッドプール打ちます。もちろん打ってあげてエンハンスでぶっ倒していきましょう。闇十字2個、これは強いぞ。こんな感じかな。 OK、 闇十字2個組んであげて、かつ盤面12コンボ、これはもう完走した間違いなく。はい、しっかりと完走していくと。これで突破していきます。で、続きまして15階層、ここはしっかり闇十字で抜いていきます。ここ結構軽くギリギリなんで全力コンボしていってください。闇コンボ強化も入れれたら安心ですね。はい、まず一回こんな感じで闇十字組んであげて、かつコンボしていきます。最悪ダブルエンハ打ってもいいですが、できれば打ちたくないので、はい、こんな感じでまず1削りからのもう一発削っていきます。闇十字組んであげて、こんな感じかな。何 C だこれ。いやー、 10C だね。 OK、 闇十字組んでもう一発投げて突破していきますか。突破していけなくてもまあ耐久できるからいいや。はい、で一回スパイダーマン打ってあげて、でこのまま突破していきます。はい、でね、本当はね、これあれかもね。いや、闇十字無理やり組むんだったら1ターン待ってからでいいかもね。1ターン待ってあげて闇十字2個組んであげる方が意外と突破しやすいかもですね。闇十字1個で2回殴るよりかは1ターン場面整理からの闇十字2個突破が一番楽ですね。そんな感じで倒してあげてください。はい、でですね、この編成ずっと言ってなかったんですけど 62.5% 軽減あるんですよ。そんな強いところを紹介しないのはなぜかっていうと、今 62.5% 軽減がそんなにすごくないからです。もう HP15 万で 62.5% 軽減って言ってること頭おかしいんですよ、マジで。けど今現環境みんなもうそのことに関して何もね、喜んでくれないんですよ。おかしくないですか。2ヶ月前なら最強ですよ。1ヶ月前なら超強いリーダーですよ。今普通、どういうことやねん、マジで。おい、待て、このゲーム世界変わったか。もしかしてなんか俺だけ住んでる世界違う。よかった、毎日実況者してて。もし俺が1日でも1ヶ月でも休んでたらこれ終わってたよ、本当に。大学のテストがあるからとか言って別ゲーになってんだよな、マジで。はい、でここもしっかり十字で削っていきます。15万6000の 62.5% 減っておかしいからな、本当に。超強いからな、ざけんなよマジで。環境が怖い、環境が。しかもこの遠征デッドプールバランスタイプないんで、デッドプールバランスタイプ乗せてなくてこの耐久力ですからね。なかなか強いんだけどな。これはでも現環境の闇ってことにしておきます。はい、ある意味運営に対する皮肉なんですけど、これは。それはね、さすがにね、最近環境についていけませんっていう DM も届くわな、間違いなく。わかるもん、気持ちは。でも魔法石配布あっただけまだマシだよな。引けた人は、引けなかった人はノーコメントでいこう。で、ここはポロネ打ってあげてしっかり倒しに行きます。万が一ここでパズルミスでもするとね、またスキルため直しなんで、しっかりとパズルしてあげてください。こんな感じで闇十字組んであげて、あ、火ずれてる。待って、パズルミスってんな、これ大丈夫か。デッドプールならいけるよな。はい、じゃあここはしっかりとデッドプールを打ってからポロネを打ちます。それで突破していきましょう。はい、ちゃんとね、キャプテンアメリカのスキルダメもできたんで大丈夫ですね。はい、ちゃんと狙った通りかなと思います。で、あとはしっかりと十字組みながら倒していきます。マジ、ここでパズルミスしたら本当に笑えんから、ちゃんとしっかりと十字組んであげて突破していきましょう。10コンボ11コンボ、はい、これで倒していきます。さっき火消してれば倒せたんですけど、火が消えてなかったのが痛かったですね。はい、10億と14億で倒していきます。19階層、ここは普通に十字組んで倒していってください。はい、これで倒していきましょう。続きまして20階層。はい、3名ですね。まずここに関しては一旦回復消してあげてそのまま倒していきましょう。ここ無理にワンパン突破狙ってもいいですし、ちゃんと耐久してからでも OK です。HP が15万ある時点で問題なく耐久はできます。はい、で、ここ突破できないとマジでまずいので、しっかり突破狙います。闇の十字が2個組めるね。ここでパズルミスして負けるとかマジでしょうもないんで、ちゃんと組んでいきましょう。いきまーす。まあ、さすがにね、ここでミスるわけないから。OK。ちゃんと闇十字2個組んであげて、倒していきます。はい。まあ、もしくは火とか水とかの十字。まあ、水十字かな、一番強いのは。水十字組んで倒してあげてください。今回は闇十字で倒していきます。さあ、続きまして、ボス。いくらなんでもワンパンはできんと思うのよ。
なので一回ちょっと削ります。さすがに円離しの多色でここワンパンはきついと思うんで、まあ、ちょっと調子乗ってコンボはしますけども、はい、これでいい感じに削れればなと思ってます。なんか下手に削りすぎとかだけはやめてほしい。なんか嫌な予感する。大丈夫だよねこれ。いや削りすぎたら俺これ多色パーティー褒めたたえたい。はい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 、想像以上に弱かったじゃあいきます。OK かな。これでしっかりと3色消しながら、かつ8コンボ、9コンボ、10コンボ、11コンボ。さあ、これでしっかりと倒していきます。はい、紐含めた火力でね、ぶっ倒していきましょう。さあ、そして、ボス。ほら、闇目のは来んのよ。だからこうやってね、キャプターアメリカ残してないとマジやばいって感じですね。で、ここは、火、水、闇の十字を含みながら、ぶっ倒していきます。で、光急所なんで、もう別に伊之助は打たなくていいですね。ダブルエンハンス打ちます。いきましょう。木の十字は組む必要ないので、まず火。OK。で、闇は組めてるから次水。OK、こんな感じかな。火、水、闇の十字を組んでいきます。はい、そうすると、これはさすがに強いと思うよ。はい、しっかりと火力出していく。半分。そして、もう一発いきましょう。スパイダーマン撃つのもありやけどな、これ盤面悪いから。そうだね、別にこれ木と光と回復はいらないんで落ち込んなしになっちゃいますが、まあちょっとここスパイダーマン一回信じてみましょう。すごい。スパイ？スパイ？パイ？スパイ？おま、スパイ？え、こんな、これ世界のレベルが違うクソ盤面引いたんだけど、なにこれ。でもなんか次元が違う。6号ですか俺マジで。スパイ？お前スパイかマジで。まさか本当に。どういうことだこれ。ただそれでもカンスト近くの火力でぶん殴っていく。からの、はい、こちら。王変に継承してる。伊之助撃ってあげて、からのキャプテンアメリカで覚醒5回復。からのヘイスト。そしてぶん殴っていきます。いきましょう。これはちゃんと決めたいね。いきます。まあ多分皆さんのイメージの中にはね、多色パーティーは火力が低いだの、弱いだの、いろんなイメージあったと思いますが、現環境、十字消し覚醒によって、パズルさえ組んでやればね、かなり強くなっていると思います。ぜひこの編成が組める人は、使ってみてください。ということで、飛ばしていく！こんな感じでした。はい。結構多色にしてはおもろくない？しかも76でパズルも安定するって感じでしたね。まあただ僕は二度と使いません。バイバイ！